うーたんでしょそれは。うーたん。そう、ワンワンとジャンジャン。誰にするって言ったらさ、3人とも取ったんだよ。ワンワンよかったね。よかったね。よかったね。ワンワンとジャンジャンとうーたんね。にゃんちゅうはねなかった。にゃんちゅうは売ってなかった。